こんにちは、熊市健次郎です。皆さん、バイクに乗り続けていますと自然にいろんな思い出が残りますよね。心に残っていく思い出なら笑顔の思い出の方がいい。ご近所ツーリング専門の僕が今年は思い切ってこの4月をロングツーリングチャレンジ月間と決めて、毎週どっかにロングツーリング行こうってことを目論んでいたわけですが、5年ぶりの風邪をひいてしまいまして、今週は楽しみにしていた日帰り四国カルストツアーを断念しました。ちなみに今日は4月18日、昨日4月17日の夜に四国のこの一帯で大きな地震ありましたね。こちらにお住まいのご視聴者様はご無事でいらっしゃいますでしょうか。どうぞご安全にお過ごしくださいませ。今回行けなかったのは残念ですけど、今年に入っての2回のロングツーリング、第1週第1回目は一人の友人と共に走った淡路島一周ツーリング、通称淡一、そして第2回第2週はぼっちツーリングで徳島のスーパーにトマトを1パック買いに行きましたという体なんですけど、実際は僕の好きな町散歩ソロツーリングです。初めて訪れる徳島の町をまるで近所をちょっと走ってくるわみたいな感覚で楽しむ、これが楽しいんです。今回のこの徳島日帰り弾丸ツーリングも大鳴門橋も初めて渡って、フェリーもバイクで初めて乗ったり、その時はいろいろキョロキョロしながら楽しく過ごしていたんです。そして今週もぼっちでロングツーリングをしようと思っていたんですけど、行けなかった。行けないから余計に楽しかった旅の思い出が頭の中でいろいろ浮かぶわけです。そうするとですよ、この2回のツーリング両日ともどちらもワクワク楽しかったはずなんですが、思い出してなんか心から楽しかったよなって感じるのは、徳島に続く100キロ高速ではなくて淡路島のサンセットライン、一人で食べたお得な釜揚げしらす丼ではなくて、友人と食べた生しらす丼、帰りは初めての徳島湾フェリーも感動しましたが、ツーリングを安全に伴走した友人とお疲れさんとねぎらいながらそれぞれの道を走り出す道の駅淡路での風景が先に頭に浮かぶ、そんな感じで淡路島ツーリングも徳島ツーリングもどっちも楽しかったんですけど、なんとなく思い出の濃さが違う。記憶に優先されているツーリング、それは友人と走った淡路島ツーリングの方なんです。徳島ツーリングの方が過去としては最近なのに、頭に浮かぶのは大体淡路での風景。誰かと走る、友人と走るということがこんなにも旅の思い出を変えてしまうもんなんでしょうか。友人とは旅の途中で合流をして、会話もそこそこに、ほな行こかと早速走り出す、途中道の駅で数回休憩し、お昼に食事を共にする、お互いそんなに喋る人ではないので、うまかったな、ほな行こか、そして後半のルートを走り終わって、楽しかったな、また行こな、ほなさいなら、旅の途中でもインカムなんてしてません。何か伝えたい時はどっちかが止まるアナログコミュニケーション。名物を食べるわけでもなく、名所巡りをするわけでもなく、温泉に入るわけでもなく、どちらかといえばただ走るのみのツーリング。なのになんで思い出として深く刻まれるんだろうか。僕はぼっちライダーのはずなのに、ぼっちで走るのが好きなはずやのに、思い出すのは徳島ではなく淡路島。こういう店入ったことない。旅をするということ、旅行というのはメンタルへの効果が実証されています。具体的にはストレスホルモン、コルチゾールという物質が旅をすることによって顕著に低下することが分かっています。そして旅には2種類の概念があります。一つは精神的健康を高めるメンタルヘルスツーリズム、精神的な疲労回復に効果があるとされているゆっくり楽しみながらストレスホルモンを下げていく走り方、これが今回友人と行った淡路島ツーリングです。コースも立ち寄り先も走る速度も全て彼にお任せ、僕は後ろからついていくだけでストレスホルモンをどんどん下げていたわけです。旅に出かけて心も体もリフレッシュしようってなキャッチコピーもよくありますが、まんざら嘘ではないようです。もう一つはポジティブツーリズム、これは新しい土地やコースで様々な決断を自分で行いながらストレス耐性を上げていく走り方、個人の幸福感や創造性などを向上させる旅です。これが今回ぼっちで走った徳島ツーリングです。全て決断は自由、そしてその場の決断により旅が構成されていく、そしてこの旅はただの観光旅行ではなくポジティブツーリズムというストレスに強くなるという目的を持ったものとなっていたわけです。友人と
と走るツーリング、ぼっちで走るツーリング、皆さんおそらく一人で走るか二人で走るかだけの違いやろと思われるかもしれませんが、実はライダーの頭の中では全く違うものとして処理をされていたということなんです。そんなこと考えたことないでしょ。僕もありませんでした。ただ今回2週連続同じような風景の場所にロングツーリングに行って、友人と走った時とソロで走った時の心に残る感覚に違いがあることに疑問を感じたので、調べてみるとこんな風に脳は全く別ジャンルのイベントとして処理をしていた。楽しかったものとして思い浮かぶのはメンタルヘルスツーリングだった淡市の風景。実は今週行こうとしていた四国カルストツーリングを計画していた時に頭に浮かぶ風景は一人で走った徳島ツーリングでの風景だったんです。ついてきていただいてます、大丈夫でしょうか。難しいことは抜きにしても、ぼっちが好きやと思っていたんですけど、思い出すのは友人と走った時の風景ばっかり。もしかしたらマッスー好きやった人かと自分を疑ってしまいましたが、そうではありませんでした。気の置けない友と走るバイク旅、ぼっちで自分の意のままに心の赴くままに走るバイク旅、どちらも僕にとって楽しみなツーリングなんですが、自分の置かれた生活の現状によって使い分けるというのもバイクを所有する者の特権として考えてみてもいいかなと思っています。普段の生活でストレスも悩みも少なく、何かにチャレンジしたいと思っている状況の時にはソロで走ってポジティブツーリズム、やる気がますます湧いてくる。逆に心がちょっと疲れたなと思ったら、気の置けない仲間とゆっくりメンタルヘルスツーリズム、美味しいものを食べて笑顔で帰ってくるのもいい。僕のように自称ぼっちライダーを名乗っていても、人である限りあなた様にも同じ効果が現れます。今年はちょっと誰かさんを誘って走ってみられてはいかがですか。僕はありがたいことに彼がちょこちょこと声をかけてくれるので、いつもこうして熊犬を思考停止ツーリングに連れて行ってくれます。僕自身あまりコミュニケーションが得意ではないので、彼にはすごく感謝しています。いやほんまです。やっぱりしょっちゅう走りに行けるわけではないので、毎回丁寧に大切に走りと風景を楽しみながら人生の1ページを増やしている、そんな感じです。というわけで基本僕はやっぱりぼっち向きですね。ガツガツ生きてますから。でもこの春は役職定年やら転勤引っ越し資格試験なんかも重なって、体力も落ちて5年ぶりの風邪引き、余計に淡市の癒され効果が増して感じてしまったのかもわかりません。こういう心の隙間ができた時は、何か悪いものが入ってこないうちに責めない穏やかツーリングでもして、笑顔のいつもの自分を取り戻しましょうね。そうしましょう。はい、今日は早めに寝します。ではおやすみなさい。